くしゃみ店を開きたい。こんにちは、ピロロです。くしゃみしてる顔を撮って個展を開きたい。今回のくしゃみストは今流れている歌を歌っているこの方、島田ひとみさん。くしゃみングタイム。バッチリ応援よろしくお願いします。くしゃみストになってくださる方も募集しています。